ぼ制圧完了した模様です。敵の大将は？それがまだ。ただいまガツ隊長の切り込み隊が本丸を包囲しているのですが、敵に凄腕の兵士が一人おりまして、そいつのために突破口が開けず。一人？たった一人に？情けねえ野郎だぜ。ゾッと。何？なんだ、ジョド。今度の戦の前に小耳に挟んだんだ。敵陣にあのノスフェラトーゾットが加わってるってさ。ノスフェラトー、不死のゾットが。ゾットが誰なんだ。知らないのピティン。不死のゾット、傭兵仲間の間じゃ伝説的存在の剣士だよ。奴が戦場で挙げた首は何百何千とも言われている。でもゾットが恐れられている理由はそれだけじゃないんだ。奴は死んだという噂が流れるたびに必ずまたどこかの戦場に姿を現す。そして信じられないことに、奴の武勇伝は知られているものだけでもここ100年近くにも及ぶんだ。100年？ゾットがノスフェラトーと言われるゆえんさ。おいおいおい、まさか本気でそんなおとぎ話を信じてるわけじゃねえだろうな、リッケルトちゃんよ。でも傭兵の中じゃゾットを戦場の神と崇めているやつもいるんだよ。はいはい。嫌な雲行きだぜ。話せカッソン。いけません大将。おい、おめえらも隊長お止めしろ。てめえらダメです。こればっかりは隊長自ら行かせるわけにはいきません。うるせえ、話せ。もう少し、もう少しだけ待ちましょうや。バカ野郎、もう一時も経つんだぞ。50人近く送り込んだのにほっとけるか。それじゃあフリピシの大将に増援を。んなことしてみろてめえ、ぶっ殺す。一人だ、たった一人の敵に鷹の段切り込み隊500人が食いつけにされて一歩も動けねえ。こんなみっともねえ話があるか。た、隊長で、ディロス。隊長、ディロスが。ディロス、た、隊長。しっかりしろ。ゾット何？何だって。ディロス、ゾット不死の、ゾットだと。やっぱりあの噂は本当だったんだ。おい、やばいぜこりゃ。隊長、ちょっと隊長。来るな、誰もついてくるな、俺が一人でやる。隊長、なんだこれは。